ヒメフフチトリゲンゴロウサイビスタールゴススは、高中目ゲンゴロウカゲンゴロウカゲンゴロウ属の水生昆虫。日本国内では、天海大島以南の南西諸島に分布する。南西諸島では、フチトリゲンゴロウに次ぐ大型種で、体長27から3 3トルと小型のゲンゴロウより大型である。体型は卵型で、 比較的厚みがあり、背面は褐色か、緑色を帯びた黒で強い光沢があるが、メスは光沢が弱い。頭立て、上唇、前胸背、上羽の側縁部は黄色から単行褐色で、この上羽の黄色体は肩部分を除き側縁に達せず、羽端部で釣り針の先端部のように広がる。頭部は前頭両側、副眼内縁部に浅いくぼみがある。 全境世は、オスでは、前円部に天国があるたは、なめ沢だが、メスでは、中央部でやや弱くなるものの、全面に強いシワがある。上羽には三条の天国列を持ち、オスでは滑らかだが、メスでは、羽端部を除き強いシワがある。触角、口枝は、高褐色で、前足、中足は、高褐色で、中部子は、暗褐色。 後ろ足は黒色だが、天節端部、大節端部、軽節端部は、高褐色。後ろ足節には、オスでは両側に、メスでは内側のみに遊栄毛を持つ。覆面は、黒色で光沢が強く、五強腹板、五、元節は、中央部を除き黄色となる。腹部第一節から第五節の側方も黄色で、第一節の門は内方に広がる。オスの後尾中央辺は、 先端後方でわずかにくびれ、先端部は、二股状で浅く按入する。姫フチトリゲンゴロ成ンウ生中の標本里面同族の、フチトリゲンゴロウとビーロゲンゴロウと同様に、南方系の種で、南西諸島のほか中国、東南アジアインドアッサムミャンマーインドスリランカなどに、分布する。水質良好で、水生植物が豊富な地消、湿地などに生息する。地匠。 放棄水田のみならず、水生植物が繁茂する水域であれば深いダムから浅い湿地まで多様な水域で見られる種で、かなり不栄養な浅い水域でも生息していることがある。縁取りゴ五郎と同じ気象種であるが、個体数は縁取りゴ五郎と比較すればやや多く、特に面積の広い場所では比較的発見例が多い。生活史の詳細は不明で、繁殖期は主に、 夏だが、沖縄県の八重山列島ではほぼ一年を通して、幼虫が観察されるため、低緯度地域ほど繁殖期が長期にわたると考えられる。過去に記録された島で絶滅した島こそないが、生息地消失、個体数減少が進行しており、2018年現在は絶滅危惧通類に指定されている。1995年頃までは、沖縄本島、 イリオモテ島で多くの個体が見られ、イリオモテ島北部の水田地帯では容易に採集できた種だったが、近年は特に八重山列島で急速に開発が進行し、水田の補助整備が行われたことで生息地が激減した。鹿児島県レッドリストで絶滅危惧種一類、沖縄県レッドリストでも絶滅危惧種類に指定されている。奄美大島、徳之島、 竹富町などでは条例で採集が禁止されており、湿地環境保全により本種の生息地が守られている事例もある。沖縄本島では良好な産地が複数確認されているほか、伊是名島、矢ガ島、久米島、池間島及び南大東島では少数個体が確認されている。飼育下では繁殖させやすく、採卵、幼虫育成。 大型個体浮も容易な種類である。飼育方法は、基本的に、チ取りゲンゴロウと同一だが、本種は、チ取りゲンゴロウより、さらに泳ぎが鈍いため足場の水草、流木を多めに入れるほか水深を浅めにすることが、望ましい。成虫飼育も寿命が2年から3年と長く泳ぎ、捕食動作もゆったりしているため、過密飼育になっても、触覚、足先節の欠損、 共食いなどは出にくい。多摩動物公園昆虫園では2015年より沖縄県八重山列島石垣島産の本種を飼育、繁殖する活動に取り組んでおり、2017年1月2日からは昆虫園本館1階水生昆虫コーナーで従来より展示している玄五郎黒玄五郎小型の玄五郎の3種とともに一般公開を開始している。 環境省などの発表書籍など、ありがとうございます。